去のカップルチャンネル。皆さんこんにちは、トミックです。俺は過去に何回かタコの動画をねやってきました。俺もねタコをやりすぎたせいで全然気づかなかったんですけど、実はタコって脳が9つあるんですよね。だからタコってめちゃめちゃ頭いいんですよ。過去にもやったんですけども、瓶を自力で開けたりとか、足が8本もあるのに足同士が絡まなかったりとか、足8本プラス大脳1で全部で9個らしいです。ということで今回はですね、そうだね、サムネイルとタイトル通り生きたタコを買ってきました。生きたタコから脳を摘出します。今までね、いろんなタコやってきたんだけど、やっぱね、使い勝手はマダコがいいんですよね。みんな思うでしょ？タコの脳ってどこにあるのかっていう話なんだけども、タコの脳は目と口があって、その間に脳みそがあるらしいんですよ。だからね、閉めるとき目と目の間に包丁を入れるんですよ。もうね、何回もタコやってて思うんだけど、脳みそらしきものって見たことないんですよ。だからもしかしたら相当ちっちゃいのかもしれないし、俺が間違って切っちゃってるかもしれない。だから今回は注意してタコのね、未形を切って脳を取り出していきたいと思います。あ、違ったね。これからタコの脳を、せーの、取り出していく、取り出していく。じゃあまずはね、袋から取り出します。毎回恒例のね。タコはね、本当に逃げ出すんでね、気をつけなきゃいけないんですよね。はーい、タコでーす。ほら、吸盤がめっちゃ動いてるので、元気ですね。めっちゃくっついてるうわ、なんか今回のタコすごい、なんか色がね、なんか変わった色をしてますね。うお、あ、元気いいなこいつ。今回めっちゃ元気っすね。タコの脳は目と目のこの間のところに多分中に入ってるんですよ。ただ切りすぎると良くないと。難しいんだよね、判定が。まあ、今回ね、そこ気をつけながら、切っていきたいと思います。いいね、それくらい元気じゃないと困るよ、こっちは。締めるというよりかは、マジで脳をね、うまく取り出さなきゃいけないからね。君たち、ユーフェスで僕と握手。ここのね、目と目が出っ張ってるじゃないですか。で、ここにちょっと切れ目を入れて、脳を出しましょう。難しいな。一応皮は切ったんだけど、まだ脳的なものは出てないですね。切るときに気をつけないと脳まで間違えていっちゃうので。うわ、脳、これもしかして脳ってこれか。この白いのが多分タコの脳なんじゃないかなっていう。これですね、脳みたいな形してる。うわ、脳だよこれ。やっぱり綺麗に切れば脳が出てきた。本当は医療用メスでやりたかったな。目と脳が繋がってる感じかな、これは。タコの脳って9つって言われてるんだけど、そのうちの8つが足に繋がってる神経らしいんですよね。だから、まあ脳は実質1個みたいなものなんですよ。ここのね、脳に繋がってる神経を包丁で断ち切ったら、締めることができるんですよ。これが、多分8つに繋がってる神経ですね。これ切っちゃえば、タコは全体的に白くなると。ほら、いきます。はい、ほらほら、色が変わったでしょ。これが多分神経で、切ったらタコが締まると。あ、多分これあれだ、タコから脳を直接取り出したら結構ぐちゃぐちゃになっちゃうから出さない方がいいな、脳は。目の裏のこのクチュクチュってなってる部分が脳ですね。これ左右で多分一つの脳なんだろうね。で、神経の管が、ここにあって、これが多分、脳の神経だと思うんですよね。この一本一本が多分タコの脳なんだろうね。タコの脳っていうものを見てみたんだけども、マグロより取りやすいね。いつもこう俺目玉取っちゃうじゃないですか、タコの目玉。その時に脳みそも一緒にドゥルって取れちゃうんすよ。なるほどね、俺がタコの脳みそ見たことない理由が分かってきたんで。ちなみにタコの脳を無理やり取ろうとすると、なんかよくわかんない白いグチュグチュっていうのがつくんですけど、これが脳なんだけど、やっぱりね、破れる。綺麗な形では取り出せないですね、脳みそは。多分取り出し方あるんだろうけど、
やっぱそういう専門的な人じゃないと多分無理だと思います、うん、内臓と、目とくちばしを取りました。でやっぱりこうほらまだ足の方に多分神経が残ってるせいかボールに吸盤でくっついてるんですよね。こいつを、塩でぬめりを取って下処理をします。しっかりとぬめりを取ってあげます。こうやって吸盤まで、ぬめりを取ってあげるね。くちばしを取っちゃえばもうここもね遠慮なくこうやって洗えるんで、こんな感じでね、タコのぬめりが完全に落ちたので、こいつをね、沸騰させた鍋に入れて、茹でたいと思います。こうゆっくり入れると自然と丸まるんでそのまま入れちゃいます。こうやって茹でるとほら丸くなるでしょ足が。こうやってゆっくり入れて、形を整えます。タコがね茹で上がったので茹で汁を捨ててタコを一回洗います。こんな感じでスーパーとかによく売ってる、タコになりました。今回は、カルパッチョにして食べたいと思うので、タコをねこんな感じに、分けました。この足の部分を薄切りにして、カルパッチョを作ります。カルパッチョはね結局薄い方がうまいので。できました。マダコのカルパッチョでございます。今回はパセリとミニトマトをちょっと添えていただきたいと思います。いただきます。やっぱねタコは薄切りだよ。カルパッチョにするなら薄切り、刺身にするならちょっと厚いぐらいがいいかな。初めて見たすごいと思ったら絶対グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。俺のインスタの DM に送られてきた質問、お悩みに答えるコーナーでございます。どんどん送ってきてください。初めて捌く魚のおすすめを教えてください。初めて捌くんだったら、もう本当にいつも言ってるけど、アジとかサバがすごい捌きやすいと思います。魚を捌くときは、家庭にあるような普通の包丁じゃなくて、魚を捌く用の、ちょっとこう歯が太いタイプの出刃包丁を買って、で、捌く方がいいと思います。これからチャレンジしてみようかなっていう人ってよくその家にある歯が薄い包丁とかで捌くんですよね。そうすると結構失敗しちゃうんですよ。まあ、俺も昔そうだったんですよね。いや、うまくなんねえなーと思って、本格的な出刃包丁を買って捌いてみたら、あ、これ綺麗に捌けるやん。ってなって、今に至ります。付き合って2年半になる彼氏がいます。彼氏が怒ると物に当たる癖があり困っています。物に当たるのは良くないよと言っても全く耳を持たずといった感じです。物に当たる人ってね、結局ね、ろくな人じゃないんですよね。正直、やめた方がいいです。すぐ物に当たる人で、なんかちゃんとした人を俺は見たことないんで、まあ、遅かれ早かれ、いつかダメになるんだったら、今見切りをつけた方が、いいんじゃないかな。自分一人で料理を覚えたいのですが、どうやったら覚えられますか？それは何回も繰り返してやる。5日間連続で、例えばお昼はミートソースパスタを作るとか、2日おきにカレーを作るとか。そしたら作っていくうちにもう大体分かってくるんですよ。要領が。これをこうして、これをこうした方がもっと美味しくなって、もっとこう料理の時に最適化できるなって言って、こう、どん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 数をこなして、覚えてって、体でも覚えて、さらに自分のアレンジもどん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 増えていくと。まあ何回も何回もやる。それが大事。もうそれはね、料理に限らず、勉強、運動も、全部同じだと思います。男性は誕生日にどのようなものをプレゼントされたら嬉しいのでしょうか？参考に教えてください。俺がそんなにすげえ、うわ、これ欲しい、あれ欲しいっていうわけでもないから、逆になんかその男の人の趣味のものとか、これ欲しかったけど、まあ、買うまでにはいかないなっていうものをもらったら意外と嬉しい。変に、ブランド物の小物とかアクセサリーとかもらっても、おー、ありがとう、とはなるけど、うわ、ありがとう、とはならないんだよね。その人の趣味のなんか、だけども、値段的に、いや、欲しいけどあった
ったらいいけど、まあ買わなくていいかとか、ちょっと自分で買うにはみたいなものとかだったら嬉しいんじゃないかなって思います。もしよかったらね、男性の皆さんコメントください。今回はここまで、最後まで見てくれてありがとうございました。よかったらね、コメントと評価、チャンネル登録よろしくお願いします。